ここがシー・オブ・ドリームス。驚いた。びっくりしたでしょ。まあピーター、ロンドンに帰る。寝かせておいて。二人とも疲れてるから。あ、見て、君の願いじゃない？俺のは？あっちにも。俺のはない。みんな何を見ているの？願い？私の星はどこ？君のうわー、あれを見て。こっちこっち。ほら、目の星だよ。すごいだろ。なんて美しいの。諦めなかった。そうしたら